なんか欲とか、うん、あの無になってこ そうやると気づかない、うん、気づかせないっていうか、これは結構すごい領域ですよ、普通に体感してみると、うん、例えばじゃあ、はいはい、全く抵抗しないんですよ、はい、で抵抗しないのは難しいな、腕の生えてる方にただ引っ張るんですけど、はい、こういう動きすると反射が起きちゃう、はい、そうですね、うん、今結構分かりやすく、うん、分かる、うん、握って分かりやすくしていただいたんですよね、しかも手の生えてる方に引っ張らないでこういう動作があると今右足に反応するんですよね、本当にただこう支えてる感じ、このままこういう動きするだけなんですよ、はいはい、まあ、実にシンプルなんだけど生えてる方向にただ導いてあげてるだけ、抵抗する気が ない、抵抗する気がないっていうか、うん、なんか本当に流れていく感じですかね、そうですね、まあ、多分違うところに行こうとするのを体が倒れるって分かっちゃうから、うん、踏みしめる、うん、それがあまりにも自然すぎて、うん、この踏みしめが必要ないぐらいっていうことです、これすごいな、難しいな、はい、これがよくだから技かけるときみんなあれなんですよね、はい、まあ今こう引きましたけど、はい、この日方向に落としたいんだけど、はい、今抵抗がないじゃないですか、はいはい、なんもないです、でもなんかやっぱり倒したいから投げ技やるときにこういう動作は入るんですよ、はいはい、こうなります、そうそうそう、多分技知らなくてもなるんですよ、なりますね、だからこの感覚のままこれって反応してないじゃないですか、してないですね、ここになんかのしかかりが来るとここに反応しちゃってるんですよ、はいはいはい、なんか強烈にグッと来るから、はいはいはい、それをやらずに一つ前やって引っ張ったこの感覚の感じでここにずーっと入ってくる感じなんですよ、おおはははははは、と別にあ立ってなくてもいいのかなっていうから、そうですね、なんか倒れるっていう危機感がないです、そう危機感がないから、はい、あ寝ちゃってもいいんだ、ああ体がそう思うってことですね、うっていう人間のなんか危機管理能力があるじゃないですか、うん、例えばこうなんか飛んできたらとりあえず手が出るじゃないですか、うんうん、そういうのがその動きだとないんで、うん、こう抗う気持ちがないまま、そうないまま下に、これすごいな、すごいけどこれそっか、ちょっと体感ぜひしてほしいですね、みんなに生徒連れてきたいです、あいやいつも言ってるそのまあいつも言ってる脱力とちょっとまた違ったりはするんですけど、人と人なんで、うん、でもこういう体の使い方があるっていうのは、まあなんか教室で2人1組でこういうワークをやると面白いかもしれないですね、いいかもしれないです、本当に瞬間的な反応っていうのはなかなか消しづらいですか、消しづらいとおかしいですけど、やっぱぶつかってきたものに対してはキュッて絶対なっちゃいますよね、うん、それはもうかわしていくものですか、あだからそこいらへんがちょっとそして動きの応用になっちゃいますよね、そうするとねうちでやってんのはなんかその場でやるんですけど、はい、合気道だとそういうのを、はい、ああ、なんか結構かわしたりします、はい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 、例えば、はい、小手返しってわかるんですか、こういうやつですか、うん、これで、まあ今、はい、これ、まあ付き合って倒れるんですけど、はい、まあ例えば頑張られちゃいますよね、はい、そうするとこの方向に強いじゃないですか、はい、そういう時に違う方向に転換してこうかけるっていうのはあるんですけど、はい、でもうちの場合それをやらずにその場で、なるほど、今の、はいはいはい、感覚で落とす、はい、倒されないように、で自分がもうこっち倒しに行って、はいはいはい、阻止するというか倒されないようにするんですね、うん、はい、お願いします、いきますよ、はい、こういう状態です、はいはいはい、でお互い自分の今右膝が、はい、右膝が頑張りますので、そうです、はいはい、あなるほどなるほど、うん、だからやめちゃう、はい、ここもやめちゃう、はい、で行くときにまたグッと行くと反応するんですよ、はい、ここもね、そうそうそう、だからずっとやめた状態、はい、
やめた状態がこのままこういくわけです。あれちょっと待って待って簡単に簡単に倒されてますよ。ちょっともう一回お願いします。踏ん張りますか。踏ん張りますよ本当に。だからフェイントが出て瞬間的に来ますよ。はいはい。だから反応できたらしてもらって。わかりました。反応も本当にしようと思って、まあ、今もさっきもしてましたけど、こういったスポーツの動きなんで、はい、フェイントかけて、はい、行くぞと見せかけて、はい、うん、ここに入りますね、はい、ずっと体は行くけどここには何もないんですよ、はい、で最終的にここに、おちょっと待って。そうですね、なるほどね。なんとなく分かるんですけど、さっきと同じですね。やっぱなんか抵抗するタイミングが分かんないです。そうそうそう、ぶつかってこないから。ぶつかりがない、うん、いや、ちょっと待って。これはちょっとできるかな。ちょっとやってみたいな、一回。いいですか。本当ですか。すいませんね。まず、これは普通に引いていいんですか。はい、はい、で、僕はこっち。いや、最初付き合うんで、はい、普通にこっち側、一回こっちに、これを、まあ普通に力を入れようとするとこう、そう、こうなる、はい、うまくいけば、はいはいはい、ああ、なるほど、うん、うまくいけば。で、こっち今、付き合うからリラックスしてできるんですよね、実は。結構力、はい、抜けてましたね。抜けてたっていうか、うん、別に無理やりやらなかったですよね、そうか。で、これをじゃあもし、普通に力でやるとすると、こうやる、あーキューってなりますよね。それをこっちに行くんだけど、あ、でもそう、その感じ、この辺の移動重心移動はうまいんじゃないかなと思うんですけど、うん、こう行くんだけど、おうおうおう、抵抗はないってことですよね。抵抗がなくてこのまま行く。あ、でもいい、行く瞬間は、でも動作ってやっぱり筋肉が収縮、縮まることで動かすじゃないですか。でそれは伝わっちゃいますよね。投げに行くと、投げに行くし、 そうです。それが伝わらないんですよ、ね、そうです。ちょっと待って、もうそこまですごいですよ。本当ですか。ちょっとおーってふわふわしてる。ああ、こういう感じで、うん、こういう感じで、この辺は動く、常にこうやってやってるんで、これはすごい、いい、こうやってるんですけど、ここで投げる瞬間になんかエゴが出ますね。だからこの感覚のままいければ、この感覚のままいく、そこで、だからそれをやるから気づく、うん、気づかせ、いや、でこれはね、すごいふわふわしてますよ。そうですよね。そう、で今グーッと来たから、はい、でも握ってるつもりはないんですけど、ここでこの辺の力が伝わっちゃうってことですね、うん、そう、それをやめるんですよ。でもそうすると腕をこっちにも、腕でやろうとするわけじゃないですか。腕ではや、まあ確かに腕なんだけど、うんと、お願いします。はい。そう、先生にやったときは何の伝わりがなかったんで、うん、何の伝わりもないんですよ。この辺はこういう感じで、はい、なんかふわふわしてましたよね。はいはい、でもここでこれ、この感じ、行く瞬間にこの辺が伝わるってことですね。今はだからもうそもそも、はい、ここをグッと押す感覚じゃないんですよ。はい、この指先の意識が向こうの壁の方にずーっと行ってるわけです。はい。不思議だな。これは不思議だ。ここにグッていうテンションが ないまま行く。これがこっちにこう。ああ、今でもそのすっぽ抜けちゃった。うん。そういう雰囲気。で、この指先がずーっとカメラの方にずーっと行ってる感じ。ああ、そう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 、そういう感じ。何にも力みがなかった。力みないですね。そういう感じ。なんか漫画とかでこう無になってる人、鳥が飛ばったりするじゃないですか。なんかああいうのも本当にありそうですね、普通に。うん、そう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 。何にもぶつかってこないから。戦ってこないとか、うん。怖くないじゃないですか、多分動物に。おお、これいいですよ。それにミックスさせて最後に。指をこっちに持って。うん、おー、今日はうまい、うまい、今はうまい、合わさりました、2つの、うん、
ずっと変わってるもんだから、はいはい、これよりいいかもしれないですね。この体ごと行くやつの方が得意かもしれないですね、うん、変化するのに気づくんですよ相手。あ、これはすこれでやめとこうかな、ね、まあ、冗談です冗談です。ちょっと再現したいですね。やっぱりさっきの指がこっちに行く、でも今、ね、ここにいます、そうですね。やっぱなんかうまく やろうとすると力入ります。指が向こうのカメラの方にスーッと難しい、わかりますよ。でも、うん、これはね、多分もういからでもそれがうまいですよね。それにプラスすると釣られちゃう、うん、感じですね。ああ、でも今 50% ぐらい、うんうん、はい、でもすごい途中まで良かったんですよね、うん、で、途中でなんかギュッと力入った、うん、最後投げてで、今途中で、はい、途中で一瞬止まって先生が止まったの。わかりました、はい。難しいけど、ラストチャンスもう一回お願いします、うん、これ再現して、カポエリスタって言うんですけど、カポエリやってる人はカポエリスタすげえぞって思わせないと。おー、これがめちゃくちゃいいですよ。このふわふわした感じのまま持っていけば。やらかーく、こすな。おー、今日は、おー、気持ちいいですよ、今日って言って。おー、うまい。これは良かった。これはちょっとこれは向いてるかもしれないですね、この動きに。あ、本当ですか、うん、特性がちょっと生かされた感じ。それなかなかできないですよ、ふわふわさせちゃっても。ああ、そうですね、うん、ここはでも本当に先輩特許みたいな感じです。さあ、じゃあこれをどうカポエラに生かすか。そうですね、こちらのチャンネルでやりますか。はい、はい、今パッと考えるのはやっぱりさっき最初に言った言いました、結果の倒し技みたいな感じのところで、はい、まあ、そこでの、まあ、抵抗だったり、かける側がどういう体の使い方をするかとか、まあ、ちょっと全然わからないですけど、やってみないと、うん、何かしらこう体の使い方とかにヒントが、あとうまくいかないときはもしかしたらこうなんじゃないかみたいな真面目な内容が作れる気がします。はい、はい、じゃあ、次はじゃあカポエラに、はい、この愛機のあのなんかこうノウハウというかところちょっと入れて、はい、入れ込んでみて、はい、はい、ちょっといろいろ試してみたいと思います。チャンネル名は、あ、一から学ぶカポエラっていう、カポエラの技とかを、はい、本当に基本から解説してるんですけど、ぜひ、はい、カポエラ興味ない方も愛機とカポエラがどう融合するのかってちょっと見ていただきたい。融合動画見てますので、はい、ぜひ飛んでよろしくお願いします。はい、はい、じゃあ終わります。はい、じゃあ今日はというか、この、アイテムの体験、はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。はい。はい。